ドメスティックバイオレンスについて映画とかで見る朝じゃないから、ね、ドス黒い自分の子供と思ってないやろ。彼氏からの日頃の暴力に耐えられでも死にたいと。はい、皆さんこんばんは。レスキューハウスの時間です。夜の撮影は初めてやね。そうですね、うん、今回はドメスティックバイオレンスについてちょっと真面目な話をしていこうかなと思います。はい、まずなぜこの話をするかというと、 DV って身近に起きてるっていうことを知ってください。今新型コロナウイルスで失業者が増えてるとか、はい、まあ失業者が増えるとどうなる？精神が不安定になる。所得が減るってことは、精神が不安定になるとどうなるかっていうと、自分の大切な人であったり周りに対して手が出てしまったり、自分を抑えられへんくなったりするよね。自分はせえへんと思ってるけど、はい、されへん、せえへんと思ってるけど、いつそのする側される側になるかわからへんよっていうところを、今回僕らが言った実際の DV の現場をお話しするので、はい、まあそれをしっかり親身になって捉えてもらって、自分がされた時、自分の大切な人がされてる時、それを知った時どうしたらいいのかっていうのをしっかり学んでいってほしいなと思います。はい、僕がまず、行った DV の現場っていうのは2つあります。はい、1つ目が子供への暴力、意識不明で現場かかっていくと、まあ、CPA かなって、心肺停止してるかなってなると、はい、まあ焦るじゃないですか。子供の CPA とか意識ないやったらね、もうフル装備で行って、ほんで現場着くと意識はあってん、行ったら、うん、もうだから意識はあるから CPA じゃなくてほんまにホッとしたけど、うん、泣き方が異常。犬とか猫がブワーって泣いてるの聞いたことない。なんか夜中とかにギャーンみたいな、ほんまそのレベル。赤ちゃんとか子供が泣くレベルじゃなかった。なぜこう子供がこうなってるのかって親と話すよね。絶対にどういう状況でっていう聞くじゃないですか。聞いた時にお母さんには、お母さんもしっかり答えてくれるんですよ。そのもうパニックなりながらも、でもお父さんに聞いた時もうなんか、いや分からんみたいな、知らん、勝手に泣いてる、分からんとか知らんとか興味がないとか、あの自分の子供の感覚じゃない。僕からしたらなんか物が鳴いてるとか、他人みたいな、そう、犬が鳴いてるとか、はい、ほんまそんな感覚で喋ってる親やった。僕はもう、はい、もう衝撃、ほんまに衝撃。おかしいね、普通に服とかめくれやんか。やっぱどうなってるかっていうのを観察するために、まあ消防っていうのは観察するんで、救急とか言ったらね、まあ観察すると、まあもちろんアザがあると。映画とかで見るアザじゃないから、みたいな感じ、そんなんじゃない。もうドス黒い、もう内出血、顔はなかった、ごめん、顔はなかったけど、体、もう胸もお腹も、もう広範囲、青タンでこんなんなるやん、ちっちゃい、広範囲の青タン、まあ内出血が起きてる。もちろん病院搬送して、その後はもう警察とお医者さん、先生、救急隊は病院まで申し送って引き上げやからね。で、おそらくあれは DV ですよねっていう警察とのやり取りもあるやんか、救急車行くまでにとかね。自分の子供と思ってないんやろね、おそらく。だからめちゃくちゃインパクトあるし、そこで僕らが救急隊がお前なって言われへんじゃないですか。だからその悔しさっていうのを今でも残ってる。はい、で2つ目、僕が行った現場っていうのはパートナーへの暴力。はい、まあ2人とも水商売をされてる方で、喧嘩になったと。僕たちが現場に着くと、鍵を開けたら、まず女性がベランダの縁に折って飛び降り自殺しようとしてるのね。で、まあ旦那さんは、いやもう止めてと、あの子を止めてと。ほんで、まあそれを、旦那さんも冷静やって、その時。あ、旦那さんからの通報か。旦那さんからの通報。で、もう冷静やって、で、ごめんと、旦那さんはもう彼女さんにごめんごめんって言いながらも、もう女性は、いやもう、これ以上入ってきたらほんまに飛び降りると。もうドラマで聞くセリフかもしれんけど、これほんまにあんねん。はい、でその状態やって、まあ、救急隊も後から来た警察も
落ち着かせなあかんやん。で、それを落ち着かせた後に、なんでこういうことになったんかっていうと、まず、彼氏からの日頃の暴力に耐えられんくて、もう死にたいと。はい。死まで追い詰められた。そう、ほんまに、なんで彼氏は突発的になってしまったのかな、カーってなってしまって殴ってしまったぞ。それが、一回ね、人を殴るとか、まあ、なんか、一回なんか殴られたことあるとか、部活とかでもあると思うねんな。その時にみんな感じたと思うねん。一回殴る人って継続的に殴ってくるから。一回だけじゃない。そう、収まらへんねんな。で、そういうのもあって、もう死にたいっていうことになった。40代の夫婦が、うんうんうん、奥さんの方から通報があって、うん、で、ちょっと場所がおかしかったんですよね、うん。マンションの駐車場から電話かかってきて、うん、携帯で。で、足を怪我しました、うん、で、救急車をお願いします。で、現場行ったら普通のマンションの駐車場ですよ、うん、夫婦が何も手ぶら持ってない手ぶらで奥さん足痛い、うん、で、旦那さんがなんか足怪我した転んだ怪我したからちょっと見てあげて、うん、っていう感じで、ただ奥さんの挙動がちょっとおかしい。女性ってどんな表情とかしてたの？そういうのちょっとこうおどおどしながら、うん、怪我してて痛いのか、うん、何かにこう怯えてるのか、ちょっとそこまではその時は分かんなかったんですけど、うん、目線で男性をこう気にしながら、本当なんか言いたいことがありそうな、なんかこう訴えかけてくるような、あ、そういう感覚があったんですよね。おどおどというか、その彼氏さん、旦那さんにバレへんように訴える、そうそうそう、これ言っていいのかなっていうのをちょっと突っかえながら言う、目線もなんか旦那さんの方話も聞いてるんですけど、奥さんはちょっと自然とこう距離を取りたがるんですよね、旦那さんと、うん、本当はどこで怪我したんですかってちょっと聞いてみたら、うん、いや実はっていうふうに言ってくれて、多分それ同性だからとか、そうやね、絶対そうやと思う、言いやすいよね、相談しやすいね。旦那さんは旦那さんで、まあ、なんかこの辺で怪我したっていうのがよくわかんないけど、うん、見てあげて、うん、みたいなスタンスなんですよね。やっぱ DV の現場って一番最初、うん、救急スタートじゃないですか。救急スタート ね、うん、本当は警察に行くべきだけど、なかなか行くきっかけもないし呼べないし、うん、だから救急スタートで私たちがどれだけ気づけるか、そこが大事ですよ、ね、ああ重要やね、それは消防隊としてはめちゃくちゃ重要なところやね。じゃあ最後に DV にあなたが遭遇した場合にどうすればいいのかっていうところを皆さんにお伝えしていこうと思います、はい、で、もうこれは僕は2つだけある、2つだけ、皆さんに2つだけ覚えてほしい、はい、教えてください。まず1つ目、絶対に相談すること、相談に乗ってあげること、もうほんまにこれけど、これってあのハラスメントとか DV とか全てに共通して、はい、もう国も警察も相談所も全部まず相談しようねって言ってんねんな。それはわかる。まずけど大前提に相談ね。あのもう誰かに ちゃんと自分の思い伝えよう、はい。今こういうことで苦しんでる、うん。でも僕が現場を経験して言いたいのはそんな簡単じゃないと。うん、相談できない。そう、相談できひん。こんな DV ってやっぱり恐怖で精神をもう囲まれてるから。相談して何かあったらどうしようとか、逆上されたらどうしようとか、家族にとか友達にとか、その後のことを心配想像すると言えなくなって、相談できひんねん。みんな相談しろって言うけど、僕が災害現場を経験して言えんのは相談できない。だからこそ2つ目の逃げるっていう選択肢を皆さん覚えておいてくださいと。僕これはほんまに言いたいところ、現場を知って逃げるっていう勇気、あなたの行動次第やねんな。それって環境を変えられへんかもしれんけど、お金ないかもしれへんけど、苦しいかもしれんけど、逃げる、違う環境に移動する、その環境から離れるっていうことをしっかりと覚えておいてほしいかなと、はい、社会からもシャットアウトしていいやんと僕は思う。社会から逃げんなとか、逃げんなって言葉よく言うやん日本って、ね、逃げるのはめちゃくちゃいいことやからと。そういう時、辛い時、何かあった時、絶対に僕はもうどうしようもないときは逃げてほしいっていうことを覚えておいてください、はい、これでいいかな、まとめ、はい、っていうことなので、まあ今後も僕たちが行った災害現場とか、あの地震台風だけじゃなくて急病とかこういった交通事故とかどんどん伝えていきますので、引き続きいいねやコメント、チャンネル登録もよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。これからの情報社会において、生きるも死ぬも簡単に選べる時代になりました。先輩消防士のお話。
アンスよし。ポンプとアンビュランス。初めての災害現場。